皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。おはようございます。朝ではないですけど、今日もね、やっていこうかと思います。刀ゼロ。そろそろ、佳境だと思うんですけど、ね、死の仮面と面の仮面選べってことで、絶対俺は生き残るぞっていうことでね、生き延びています。まあ、その代わりね、いろんな人は死んでいくって話なので、悲しい結末になることは間違いないですね。まあ、やめてもらいたい。ということで、薬、主人公に打たれているクロノスと言われる、ね、特殊能力を得る薬ですね。麻薬ですけど。それの製造工場みたいなのが分かったので、そこに潜入して、どういうものかを吐かせるって感じなので、その途中行きたいと思います。途中からね。はい。ここからですね、ボコボコですわ。10回やって5回いけたらいいかなぐらいです。はい、まず1回目。3回ゲームオーバーになったら酒飲みまーす。よし。いいパターン。重なった時生きる。OK。はい、2回目。残念賞。この銃がね、鬱陶しいんですよね。あ、じゃあやっとこう、まず。よいしょ。で、下行って。こいつらまたね、下から行ってもいいんですけど。いや、この機械取るの怖えな。レッツゴー。パリナイト。オッケー。爆弾使おうか。あ、ちょっと待って。ワンチャンいけんじゃね？あー、一人残りましたね。あ、自爆してもうた。残念。本当に残念。ね。念が残ると書いて残念ですね。まず1杯目いただきたいと思います。なみなみと注がれたこのおチョコをね、グイッと、ガバッといきたいと思います。ガバッと。なんかよくわからんこと言った。いただきまーす。うまい。おい、うまい。お、踏まれてないんか、まい。あ、いいパターンなんだ。引かしてくれ。オッケー。よいしょ。どうしようか。これ使ってもいいな。ああ。踏んだり蹴ったりや。ここ難しいんじゃ。おお、素晴らしい。倒した。ラッキー。爆弾まだ残ってる。危ねえ。巻き添わないように。オッケー。行きましょう。やっとクリアできた、ここ。じゃあ、行きましょう。次のステージ。ここからゼロになります。さあ、どうしよっか、これ。絶対見つかりますね、こいつも。んで、こうなってると。いきますか。ガハラン。多分
分そういうことなんだよな。オッケー。ここいっぱいいんな。何体いんだここ。切り殺してスローモーションで弾き返す。行こうか。気づく。相手の方が早く扉を開けやがった。残念。1回死んだ。2回死んだ。うん。多分合ってる。2杯目ですね。いやー、ここもなかなかに難しそうですね。ほんと。マリオで言うとこの何面目ぐらい ?8 面目ぐらい。ちょっと、わかりづらいかもしれん。いただきまーす。だから銃声で気づくんですよね。これは弾き返さんと。気づかんかった。あ、近くにいなかったからか。で、こいつら。ここまで来てくれ、ここまで。頼む。クイってこよ。ダメ。厄介なのはこいつなんで。はい、1回目。残念、スローモーション使えばよかったな。気づかないですね。しかも近づいてこないんか、やっぱり。なんかベルトコンベヤーがある。なんかあるのか。プレス機とベルトコンベヤーか。なるほどね。オッケー。かわいそう。こういうことか。こっちか。引いたか。やばい、時間がない。行こうか。時間がない。初めてタイムアップになるかも。間に合わじゃあ2でいきますか。いやい !OK。やばいな、これ。割れるかも。OK。こっちでいいや。よっしゃん。はい。OK。これでいいんじゃね止めとくべきか、これ。よいしょ。ここで止めちゃダメだね。よいしょ。こんなもんでいいや。OK、行こうか。まあ、うまくいった。時間切れになると思うから、全員潰そうとしたのがバカだったんだな。これ上、登れないですね。いけるけど。で、まだ狙ってくるか、お前。ターレットあるんか、下。すぐ投げんといかんな。ショットガンは防ぎきらんぞ。巻き込まれました。カウント1でお願いします。そう、ショットガン全部防ぎきれないんだよ。カウント2で。
はい、3回目死にました。残念。どうしよっか。ちゃんとコントロールで見るべきかな、周りを。いやー、悩ましいところ。ということで3杯目いただきます。大竹酒いっぱい。はい、ごちそうさまでした。行こうか。違う。下に行きたかったんです。カウント2で。ダメだ。わかんねえ、ここ。見てわかんねえな。どうすんだ、これ。これ、もしかして、スライディングから間に合う可能性はワンチャンある。いきます。大竹酒いっぱい。いただきます。こう。だよね、間に合わんよね。絶対間に合わない。はい、ショットガンの餌食になりました。パチパチパチ。拍手するとこじゃないっていうね、ツッコミをお待ちしております。一人漫才を繰り広げておりますけども、本当にいかがお過ごしでしょうかなんてね、言っておりますけどもね、本当に。アホらしい。い大竹酒いっぱい。ただきます。今のアホらしいは、俺の独り言がアホらしいことですね。左にいたターレット君の球に当たりましたね。多分間違ってないはず。真下に投げちゃった。自爆です。行きましょう。ダメだー。で、降りて、切って拾って投げるがベストですね。ベターは知らないです。これしか見えてません、私の。ね、ゲームナイター予知夢じゃないけど、未来史ですけど、私の未来史ではそう見えますね。もう、いろんなことをパンパンやらんといかんから。頭が、コングラチュレーションズ。ね、意味がわからんね。こんがらがってますわ、単純に。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごっつおさん。オッケー、これが完璧。お、なんか拾える。世話しないの。で、なんかレーザー消えるんかな。で、この爆弾はどこに使うの？ここかな。ここだな。いや、なんか、陽動に使えた。ラッキー。火炎瓶もあったんだよね。ゴーゴー、レッツゴー。なんもないけど。レーザーあるけど。またモニターありますね。ラスボス戦かな。はい。生存率はすっげえ低いんだな。0.0000 とかそういうレベルなんだ。ありがとうございます。楽しませたなら何よりです。ね。頑張ります。うっす。頑張ります。なるほど。カウント1ですね。見切る方法はないかな。なんか。緑がセーフティーか。ということでカウント2。
緑がセーフ。間に合わんかった。スローモーション関係ねえな。関係あるのは何なんだろう。あ、本当にあれだ。多分いろんなもんがポンポン来ると思うんですよ。まず初めはプレス機なんだと思います。なんだと思います。まだここやったことないんで、ね、わかんないんですよ。いただきまーす。めいめつさんいらっしゃい。これが最終試験らしいです。シフト？あ、シフトで緑が見えるよってことか。ありがとう。このまま前だね。ベルトコンベヤーがいい感じに仕事してんだ。ズバンヤーでこれ以外知らない。カウントなんぼだっけ覚えてねえや。どうしよっかな。あと1回見せたの見ますね。すいません。忘れちゃったんで。知ってる。シフトをしたら見えるんでしょ。こうやってね。緑がセーフ。赤がアウト。赤の真下にいると危ないよっていう。危ねえ、ギリギリセーフ。飲みまーすということで一回これを、ポーズしてと。さーて、画面の前の皆さん、私はね、映らないと思いますけども、どんなポーズをとっているでしょうか。ね。1、すいません。適当に言ったんで、何も考えてませんでした。申し訳ない。ね。3択にしようと思ったんですけど、パッと思いつかなかった。酒のせいだと思って、許してください。いただきまーす。じゃあ再開で。危ね。動かんでよかった。カウント1。そう、最初はね、ありがたいことにど真ん中はセーフ。なので安全を確保したら止めていいのね。危なっ。ギリギリセーフ。プレー。チュン。カウント2。行きましょう。めっちゃ選ばれるやん。早くなるな、おい。早くなるな。カウント3でーす。こんな選ばれるとうまいやん。ね。思っちゃったんです。めっちゃ上ずったっていうか止まってもた。思っちゃったんですよ、私は。そうなんですよ。まあ。そういう日もあるさ。ね、もう一回やり直そうぜ。いただきまーす。ね、スピードアップしていくのが分かりましたね。繋がなかった。これがヒヤリハットちゃんですか？ギリギリセーフ？ギリギリセーフ？危ない？何これチェックポイントここじゃなかったら切れるで俺。
これカウント1ですよね。あ、なるほど。これ全員殺さんかったら撃たれるよってやつ。ああ、カウント2でいきましょう。撃てよ早く。ああ、カウント3ですね。はい。いやー、これはだいぶきますね。焦らされる上に遠距離武器持ってるやつが5万と出てくるんだから、もうそんなにやらしいな。しかも出てくる相手が本物の人間ってあたりがちょっと怖いということで、大台の2桁、10杯目いただきたいと思います。杯を乾かすと書いて乾杯ですよ。皆さんもうだいぶ馴染んできたと思いたいです。乾杯。ガッチャさん、じゃあ行こうか。このステゴロマンちょっと強いな。お前が主人公だもん。カウント2。連携プレイ素晴らしい。俺もそういう仲間が欲しいと思う。そんな仲間が私は欲しい。間3つを。いやー、頭が痛くなってきたぞ。目もしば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 なってるんかな。まあいいや、とりあえず飲もう。いただきまーす。もやもやとは違うしな。撃て。ああ、そういうことか。早くしないと敵がいっぱい来ちゃうよってことか。切れそう切れそう。多分これがラストやったんよ。でショットガン出てきた。切れそうマジでこれ考えたら天才だわ。マジで本当に。いや、やりごたえが十分ですごいいいと思いますやられたな。一杯食わされちゃった。一杯いただきます。じゃあな。カウント1。こっちはどっちでもいい。これもどっちでもいい。OK。これランダムかな。もう少し。もう少しだった。1ドット。カウント2。でもいい。カウント2。スローモーション使えばよかったな。ここで使っとこう。ああ、避けられるんかーい。ああ、カウント3。やはり拳銃は最強。私の目には狂いはなかった。
私、FPS ゲームで一番好きな拳銃は何ですかと聞かれたら、真っ先に出てくるのが、拳銃でございます。ハンドガン。大好き。ゴツゴツした、アサルトライフルとかよりも、拳銃とかの、ちっちゃいコンパクトなフォルムの方が可愛くて好きです。大竹酒いっぱい。いただきまーす。じゃあ行こうかー。やっちゃりますわ、こんなの。なんや。バールとか持ってきて。それで武器持ったつもりになったのかいかーい。オッケー、弾いた。来いよ。お前の単発銃なんか怖かねえ。ははははは、カウント1。恐れずに行こうぜ。楽しまくてどうすんじゃい。足りなかったカウント2。行きましょう。あれとりあえず飲むか。せやな。ということで、おーい、ちょっと誰かカウントしといて、マジで。お願い。ね、誰もいないんですよ。一人暮らしなんでね。ちょっとね、一人暮らし始めた頃とか、よく独り言ブツブツと喋る癖がありましてね。いや、マジで、こう、喋ってないと呼吸ができない人間なんで、嘘です。ごめんなさい。黙ってゲームすることよくあります。はい。ということで飲みたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。連携プレイ素晴らしい。はい、宮丸。オッケー。じゃあな。おー、2発目が来た。カウント3。ここは難関やな。どこまでいけるかや。ほんまに。私はお水が欲しい。お冷や飲みます。リフレッシュ。ということで、飲みたいと思います。15杯目。ね。10杯目の 1.5 倍。いけるかな。大竹酒いっぱい。いただきまーす。じゃあ、レッツゴー。じゃあな。よっしゃい。ダメだ。ダメだ。ダメよ、ダメよ。ダメ。申し訳ね。カウント1。オッケー。こいつ強すぎー。ただ強い。ちょっとすいません。私のね、デスクだいぶごちゃごちゃしてて、カウント2。そうですね。バトロワというより、あれですね。今、主人公の、バトロワというより主人公の最終試験みたいな感じですね。バトロワに近い何かですけどね。標的は俺だけ。で、相手は、
俺だけを全員狙ってきます。で、5秒与えられていて、敵が出てきて5秒以内に倒さないと次の敵が出てきます。っていう感じです。はい。なんでね、16杯目はね、いただきたいと思う。いやーらららららら。酔っ払いの悪いところで出ましたね。ろれつが回ってない。行きましょう。いただきまーす。ラリルレロ、ろれつが回ってない。来いよ、お前の銃弾を弾き返してやるぜ。いじめやん。まあしょうがないっすね。まあそういうゲームなんで、カウント2。やばい。あっぶれ。オッケー、これでほぼ勝ち確。ちょっと打って動けないんですけど、勝ったと思うやんね。いやー、やめてほしい。というわけで17杯目とりあえず飲みたいと思います。きつい。でもお酒は大好き。大好き。このために生きてる感は正直今んとこないけど好き。いただきまーす。無理やん。どうやって受けるとカウント1。スナイパーが狙ってまーす。カウント2。カウント3。これどうしろっていうマジで。教えてほしい。マジで。開発者、どなたか、この視聴者の中に開発者はいらっしゃいませんか？ちょっと、このゲーム難しすぎて攻略できません。どうしたらいいっすか？マジパッと見わかんねえ。行きましょう。いただきまーす。ひどいよね。いじめだよ、こんなの。のみたくんでもこんないじめ受けてないよ。3本までは抜けられるんですよ。4本じゃないですか。これ。いや、無理じゃね？カウント1。すいません。自ら当たりました。カウント2。よく切れた。ギリギリだな、ほんと。大変失礼しました。ゲップを出しておりました。そんなもん言わなくていいわっていう方、コメントにてお待ちしております。アンチコメント全然歓迎。お前らのことを、大好きなんで。煽りには限度はありますが、煽ってくれる方、大歓迎でございます。19杯目いただきたいと思います。いただきまーす。ゴッドさん、行きましょう。ギリギリだと受け切れるのに4本。ここタイミング、そっか、レーザーも速くなるのか。というわけで、カウント1、いきましょう。
タイミング悪い。カウント2。これめちゃんこ難しいで。カウント2。申し訳ない。ちょっと待ってくださいね。よいしょっと。行こうか。無理サファリパーク。これの元ネタは33分探偵ですねっていうフジテレビのドラマでした。はい。33分探偵を知らない方は、フジテレビオンデマンドを、加入するか、YouTube とかで頑張って探してください。それ以外言うことはない。めちゃんこ面白いです。33分ぴったりで、終わります。これシリアスなドラマじゃないんでね、ギャグストーリー満載のドラマなんで、どうぞご視聴ください。いただきまーす。あとレンタル DVD 屋とかで割とあるんで行きましょう。これタイミングの違い。というわけでカウント1。いけたラッキー。いけたラッキー。ラッキー。巻き舌が多くなってしまい申し訳ございません。カウント2でいきましょう。あれカウント1だっけ。あれどっちだっけ。なんかねテンポ早いとね忘れるんですよ。はい、もう飲みます。9時7分。いやー悲しい。ちょっと待って、マジでさすがに思考がまとまんなくなってきたかも。ロレツラリルレロレツラリルラリルレロラリルレと言えてないかも。行きましょう。いただきまーす。ごちそうさま。さっきのラリルレロっていうのは元ネタがあります。メタルギアソリッドで検索してください。むずい。行こうか。やっぱスローモーション使うか。カウント2。このタイミングじゃないんか。カウント3飲みましょう。22杯目。11の2倍。それを抜けば素数だったんだけどな。もしかってな。20な。なんかね、人類には2通りあって、素数が綺麗だと思う方と、素数以外が綺麗っていう方がいまして、私はですね、割り切れる方が綺麗だと思います。はい、以上です。飲みたいと思います。いただきまーす。ゴッドさん、行きましょう。
これ早すぎ早すぎてまいそう。カウント1いきましょう。ピッピッって混ぜます。次カウント。なるほど、これベルトコンベヤー稼働したら通り抜けられるよ。カウント2いきましょう。カウント2いきましょう。黙ってるの本気流し。レーザービームに焼かれて死ぬ。これほど悲しいもんはね。ということで23杯目いただきたいと思います。ここクリアしたいんだ。オラはからここをクリアしたいんだ。ほんとなんだ。もうマジでクリアしたい。ほんともう本音の本音いきましょう。いただきまーす。ごちそうさまでした。くっそー惜しかったということでカウントはいきましょう。タイミングやな。早い。なんとなく分かった。カウント2。スローモーションなんか使って場合じゃねえんだ。これだ。クリアマジで。よし。アルファヌル 7%、ベータヌル、全然見てなかった。ガンマヌル 100%。じゃあ俺ガンマヌルか。全然読めない。なんて読むんだっけそれ。お前ぶっ殺すからな。ちょっと待って。見てみますか、これ。これが人間の目で見た世界ですよ。いや、マジで。他になんかある？はい、子供の頃からクロノスと与えられ、ニューメッカの究極の兵士になったもの。早いんだって。はい、もう読めないです、正直。マジで。くっそ、全部壊された。
私が今欲しいのはクロノスじゃなくてタバコです。申し訳ねえ。ほんと。くそー。マジかよ。行こうか。話聞こうか。なあ。うん。なんもないよね。知らん。お前を殺すからな。ターゲットなの。うん、ターゲットってないか。あ、画面あるんだ、お前に。へえ。うん。逆なんだよな。タンク、君には関係ないもんね。うん。こいつはとっくに死んでるな。ジャンクチャー、これは驚いた。はあはあ。驚いたな。はあはあ。ジョシュ・ローズ、君のことは待っていた。これあれですね。全員殺された兵士ですね。兵士。うん。冷凍タンクにお前がおるな。これ、ループしてるんでやめます。ご本人回答です。死にましたね。さあ、一体どうなってるんだ。今日なぜ来なかった。君は昨晩、警官丸ごと殺した君の上逸を逸した行動が私たちの危険な状況を追い込んでいくのを理解しているか。一体何をしているんだ。やったー、お帰りなさい。今日は素敵なものを見つけたんだ。見たい？何を見つけたんだ。見てからの楽しみよ。ほんと素敵なんだから。ほら、行こう。無理。ちょっと、女の子ボイスは無理だね。すぐそこだよ。おー、これは綺麗ですね。ほんとね。素敵だね、ほんとに。これはちょっとダメだって言えないな。強制選択されるかも。うん。なんで？もっといいところに行こう。どこか。第一地区とか？もっと遠くだ。そっか。ねえ、それなーに？従軍した証だ。誰だよ。わあ、
戦争で繋がったの。おほほほ。これ出ねえから、ちょっと、読むのやめまーす。すっごく汚いよ。この4年間、肌身肌、うられられられろ。プロレス回ってね。やべえな。もう読み上げやめますね。なるほどね。なるほど。もちろんいいよ。お前も見たんか、すごいな。せやね、その格好は大事。約束する。神に誓っても。ね、起こされちゃった。ああ、そうなんだ。ごめんね。ああ、そうなんだ。じゃあ大丈夫だな。礼は言うべき。とりあえず褒めとこう。お前も持ってたんかーい。はい、なんでしょう。めっちゃ大切なものなんだろう。ありがとう。ありがとうね。ありがとう。感謝の言葉しか出ない。はい、行ってきます。ごめんね。本当に。悪いとは思ってる。どう言うべきか、やぐねてる。抑え込んでるのはわかるけど、頑張ってな。クロノスは欲しいな、でもな。レオン・フォン・アルフォンス・レベールを見つけた。真実を教えろ、今すぐに。俺はレオンに生み出されたのか。いいや、君はフランケンシュタインの怪物とは違う。過去も家族もある。あ、そうなんだ。
マジで。うん。ニョルとクロノスは失敗に終わったとレオンに聞いた。俺自身に起きてるからな。そう。クロノスがいなければ、俺は死んでしまうからね。ああ、そうなんだ。じゃあなんで黙ったの？でも亡くなったら死ぬんだろう？どうやって復帰させるつもりやったんそれで。素人言いながらクロスの投与やんけ。結局変わらんやん、それ。他の政府の意向と変わらんぞ。でも気持ちいい。今回はやるよ。これが最後の日になるかもしれんけど、またな。言い忘れたけど、そのメガネ、やっぱりちゃんと、ネジ、閉めた方がいいよ。情報なししかないやんけ。どうすんのこれ。シナジスティック、リサーチセンターの中にある、アカルシムの格納庫内のセーフルームに、在庫確認されているすべての人間と、機滅物質しますよ。これさ、俺ごと死ねって言ってるようなもんじゃん。ということで、ここで終わりたいと思います。はい。予備演習なしで頑張りたいとは思うけどね。どこまでいけっかな、これな。わからんけども。ね、次回多分これがラストのだと思いたい。本当に、クッパ戦前みたいな感じですね。マリオでいうところの。いやー、どうなるんだろう。気になるところですが、明日までのお楽しみってことでメインメニュー。いやー、本当に。なんだろう。この薬物に対する憎悪感が深まった感じがしますね。このゲーム。そういうのは、あれですね。感想した感想として残しておきたいと思います。ということで、皆さん、ありがとうございます。ここまでご視聴ありがとうございます。そして、アーカイブを見てくださった方、ありがとうございます。ね、コメント残してくださると、私がですね、両手を挙げて喜びます。本当です。YouTube ってコメント残さないと誰が見てるか全然わかんないんでね、書いてくださるとですね、涙流しますね。そういった意味で、不特定多数の方が見てくださるとありがたいって感じですね。ありがとうございます。というわけで、ここまでのお相手は、大竹ものでした。スターっていうのと、あららららん。これつまってないですね。大竹もむでした。23杯。もうね、だいぶね、ヘベレケなんですけども、これからちょっと、コンビニ行って、お酒を買っていきたいと思います。はい。もう一度飲みたいなと思いまして、ね、飲んでいこうかなと思います。はい。というわけで、明日は、2月24日月曜日、天皇誕生日の振り替休日ということで、ほとんどの方が、休みんじゃないかなと思いますので、
明日はゆっくり休んで、はい。思う存分、あさってのね、火曜日の、までに、気を養ってください。お願いします。それでは皆さん、バイバーイ。しっとりしてると眠くなるんだよな。でもいい曲だ。